はい、おはようございます。肉豚舎です。はつらす豚農場。柵は直ったんだけれど、この下にコンクリートの、仕切りがあったんですが、前にも一度ここ工事しましたけど、ここに外れております。これ戻してもつかないので、また角パイをこの下に取り付けたいと思います。今日はね、暑いんですよ。7月10日、昨日まで土砂降りで晴れちゃったんで、今日はめちゃくちゃ暑い。暑いと思ったら手袋が運転じゃダメだ。はい、革手がかびてる。そらこの毛じゃかびるよね。だけどこれしか持ってないからしょうがない。よし、どっかでずっと喧嘩してる豚がいる。で、これができたから入るかな。熱い。よし。来んねじゃん。入るわけだ。ここで来れば入るわけ。あれ、嘘。ずれない。違う。向きが違った。重たいんだよこれ。こっちなら入る。よし。重たいし熱い。はい、入りました。これでここでアングルで押さえる。だけどこういう感じで、これでいいな。こうするとこれがこんな感じだな。とりあえず、メッキのあるとこ削ります。この辺と、よいしょ。から押さえるんだから、これはつけてから。よし、いけるぞ。いいね。
よし。これでついたわけじゃねえ。で、上の押さえば。で、押さえるしかないのか。よし、こういうこと。ほら、いじめられてた子はあそこに移動させられました。一匹でいるんで、今度はいじめられないと思います。GoPro ビデオストップ。よし、できたかな。よし、完成。お、結構
結構かかりました。はい、今日はここ床下じゃねえや、格下はここだけなんで、これで終わり。ただね、水道がここにないんで、水道をこれから直す準備をします。はい、具合の悪い豚が一匹喧嘩してていじめられてみたい。あ、さっき言ったっけ。はい。